はい、こんばんは。大変お寒うございます。寒くなりましたね。さすが始発でございます。皆さんもね、主婦の方、毎日毎日ね、料理大変でございますね。ご苦労様でございます。ということでね、私もね、なんか作るのめんどくさいなと思う時あるんですよね。そんな時はね、とりあえずちゃっちゃと食べられるメニューをね、こんな感じでやっております。はい、これ、白ご飯、これ冷凍してます。うん、でこれ、おお、たくさんあるで、ちりめんじゃこ、ね、ちりめんじゃこ、これは、覚えてらっしゃいますかね。先日京都北野天満宮のね、露店で買ったちりめんじゃこです。まだまだ、あれはね、11月の25日に買ったちりめんじゃこです。うん、全然大丈夫ですよ。大丈夫だよ。うん、それと、味付け海苔とね、ロースハム、それとマヨネーズ、これね、とりあえずちゃちゃっとね、食べたい時にもうこんな感じでね、食べることもあるんですわ。こんなことでね、ちょっとやってみましょうね。うん、結構ね、これがね、うまいんですよ、ほんまに。それではね、私はね、ご飯を炊いてね、冷凍するんですわ。ということで、これを解凍せんとダメですからね。それじゃあこれ、オープンレンジに入れて解凍いたします。はい、白ご飯が解凍できました。できてるね。それでどうするかと言いますと、もうお分かりですよね、これ見てたらね。まず、味付けのりね、ロースハムよく使います。それとマヨネーズですね。はい、まず、ね、白ご飯にこれ、ね、ちりめんじゃこをドバチョと、ね、たくさんいきましたね。はい、これですね。そしてこれマヨネーズね。白ご飯にマヨネーズってよく合いますよね。うん、白ご飯とマヨネーズだけでも美味しいんですけどね。ここ、まあ半分ぐらいしようかな。うん、であとはね、食べるだけですよ、これ、ね。まずこの味付け海苔巻いて食べますね。じゃあ立ったまま失礼いたします。うまいっすよ。こんな簡単な食べ方ってないよね。ほんまにうまいよ、これ。ほんまに、うん、次はね、ロースハムね。うん、またこれもうまいんだよね。ロースハムで巻くとね、ものすごくうまい。もっとですよね。リピートしますよ。また買います。よいしょ。なんでこんなうまいんやろ、しかし。まあ、こういう簡単バージョンはね、他
他にもいろいろあるんですけどね。とりあえずもう腹が減ってしゃあないし、もうすぐ食べたいとね、少し小腹を満たしたいという時にはね、ちゃっちゃっとこんな食べ方にすることがあるんですわ。うん、ということで今回はね、ちゃっちゃご飯でした。それじゃね、ありがとうございます。